Heute Seme, wir sind wieder dabei der lustigste Quiz auf der ganzen Welt. Tschech rate, welche Charakter aus Demons Lehrstimme gehört. Bevor wir anfangen, vergiss nicht zu abonnieren und zu like. 今止まれば水の呼吸から日の神か止まれば水の呼吸から日の神神楽の呼吸に無理やり切り替えおはよう。おはよう。呼吸一の型呼吸一の型霹靂一閃さよなら。あんなに回るんだねさよなら。あんなに回るんだねてめえの相手は俺だろうがてめえの相手は俺だろうが俺の仕事は鬼を切ることだもちろん俺の仕事は鬼を切ることだもちろんお前の妹油とマッチ貸しますよ。カナオと油とマッチ貸しますよ。カナオと葵にも持たせお前はもう何もしなくていい。お前はもう何もしなくていい。みんなで勝ったよ。みんなで勝ったよ。霞の呼吸霞の呼吸死のかだろバカが簡単に巻かれやがってだろバカが簡単に巻かれやがってようこそ我が修行場へ。ようこそ我が修行場へ。道を極めた者がたどり着く場所は道を極めた者がたどり着く場所はお父さんの神楽よ。ほら、お父さんの神楽よ。私たち鱗滝さんが大好き。私たち鱗滝さんが大好きなんだ。風格を研ぎ澄まし危険を察知しろ。風格を研ぎ澄まし危険を察知しろ。いいのかしら。いいの。ごめんな。いいのかしら。いいの。ごめんなさいね。ありがとう俺の方こそ感謝ありがとう俺の方こそ感謝したい今日の変化肉体の変化今日の変化肉体の変化私の私の俺は必ず方に選ばれれば鬼となれる
方に選ばれれば鬼となれる。そうか。そうか。また一人見つけました。また一人見つけました。この透き通るような鱗は金剛石。この透き通るような鱗は金剛石よりもなお。あんたは今夜までしかいないから。あんたは今夜までしかいないから。損ないはお前だろうが、そう今までかばってきたこと。損ないはお前だろうが、そう今までかばってきたことが心底。私を最後まで残してください。私を最後まで残してくださってありがとう。バカだ。糸が焼き。バカだ。糸が焼き切れた。くそ、忌々しい。早く。くそ、忌々しい。早くマルチを食わ。あなたが浅草で鬼にした人のものですよ。あなたが浅草で鬼にした人のものですよ。俺に任せ。いいから俺に。俺に任せ。いいから俺に任せろ。ぶっ殺してやるぞムツラギ。ワンローラ。ぶっ殺してやるぞムツラギ。ワンローラ。何様。鬼仏寺無惨。鬼仏寺無惨。何としても